すべての生徒が通学路を通る。いいな。パワー。この時の顔がすごくムカつくんだけど。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。ってことで N ベーコンを仕掛けるんやけど、とりあえずあれか、ママだよ。学校の外に出て、校門から校舎入り口ぐらい行くですねって。さてさて、誰が引っかかってくるんかな。そこがちょっと楽しみなんやけど、ここか。まずは何、どうすればいいの。校門の前に N ビーコン仕掛けますか。仕掛けます。何、地面に埋め込むのこれ。そういうことじゃなく、え、めっちゃ丸見えやん。校門の前に N ビーコン仕掛けた。え、こんなん確実に何これってならん、邪魔やん。え、超邪魔やん。めっちゃ邪魔やけど、そんな感じ。え、そういう感じ。いやー、わからねーわー。で、あとここ、すげー邪魔。はい、仕掛けます。うわー。サイズ感がわからんけど、本当にこのサイズなら確実にケツまずく子がおる。N ビーコン設置完了だね。計測結果が出るの、計測結果が出るのは明日か。明日また来てみよう。特にやることもなければ、早めに宿舎に帰ってもいいかもな。じゃあ宿舎でちょっと休んできますわ。バトルになるかもしれねえし、体力は温存しとかねえと。バトルになるかもしれない。よし、じゃあ明日まで寝るか。明日まで寝るのはちょっと早すぎる気はするけど、まあ、でも、うん、ゲームのシステム的には寝るかな。仁平くん、ちゃんと宿舎で休もうね。よし、ってことで寝ます。隅沢先生、あなたの正体がバレるかもしれないよ。お帰りなさいませ。はい、もう寝ます。んで、今回は普通に登校するだけじゃないよね。え、とりあえずは普通に登校なの、マジで。もうさ、登校中に調べた方が早くないっすか。そんなことはないっすか。おはよう。誰もいねえ。 N ビーコンがない。ないよ。実際にはこれぐらい気にならんものっていうことなんかな。おはよう。はい、到着。よし、一日経ったよ。うん、ってことで調べるんですね。まずは校舎前、回収しに行こう。校舎前ってことはこっちか。ちょいと待ってね。はい、これっすね。回収。あれ？できたんか。こっちは空振り？じゃあ校舎の中に入ってきてないってこと？こっちは。お。どうすか？おかしい。え？それらしい反応が検知できてない。ってことは校内に宇宙人はいませんと。なんだよ、壊れちゃったのか。壊されたのでは、やっぱ気づかれて。ううん、動作は問題ないみたい。風紀委員のホリスには反応したから。あ、そうなの。だったらなんで他に反応がないんだろう。ホリス以外に反応がないってこと。こうなり怪しいやつに片っ端から聞いてくか。結局そんな原始的な方法なの。そんなことしても宇宙人に警戒されるだけだから。なんなら普通の人にも警戒されるよ。じゃあどうすんだ。何、なんか寝ながら歩きよる子がおるけど、どうしたあの子。何、寝不足。大丈夫か。可愛いんやけど、あの子って。ちょ、気をつけろよ。怖いよ、ちょっと。もっと優しくしてあげて。ごめんなさい。なんか落としたよ。何もないところで転ぶとか、君宇宙人じゃね。いや、どういう。すみません、ちょっと寝不足なんです。私天体観測部なんですけど。可愛いこの子。今日はお泊まり観測の当番で夜遅くまで準備してたから。転んだだけで疑わないでください。ってかあれじゃない、 N ビーコンも反応してないんですから。あれ、何か落としましたよ。え、自分じゃなくて千秋のか。キャッ。あ、それ僕のだわ。お、蛇のキーホルダーじゃん。
何？大事なものなの？ストーリー的に。そういえば、いつも持っていたな。思い出の品とか。私、爬虫類が苦手で。な、マジか。失礼します。なんか重要な子なんかな、あの子。で、ベーコンは焼いた方がうまいって話だっけ？そんな話してないよ、誰も。N ビーコンの反応がなかったって話だよ。ああ、そうだった、そうだった。今日、風邪とかで休んでる生徒が宇宙人だったりしないのかな。え？そう思って、昼休みに宿舎で確認したけど、誰にも反応はなかったの。おー、あれは？1年生とか、3年生とか。なら、黒星ないの本体は、生徒じゃないとかか。でも先生やとしても、教師の中にいたりする感じ。いいんじゃない？何？先生だけが通れる秘密の通路みたいなのがあるってこと？でも、先生たちも絶対ここを通っていきますよ。別に地下通っていくとかいうわけじゃないもんね。そうか。そういうことだったのか。何？どういうこと？どうしたの？古本、古本。これは実に粉っぽい。久々やな、なんか。これは、名探偵粉っぽいモード！何か分かったのか？全ての生徒が通学路を通る？いいな！パワー！この時の顔がすごくムカつくんだけど。どういうこと？生徒でありながら通学路を使わない人物が一人だけいる。一人だけ？どういうこと？その人こそが宇宙人の正体。何？どういうこと？誰誰誰？誰だ誰だ？それは、それは大王子エマさんです。どういうこと？通学路を使わない？なんで？どういうこと？どういうこと？エマに話しかけよう。エマさんが宇宙人？何？エマ、それはさすがにないんじゃない？一応旗のマークがあるのね。いや、僕の目に狂いはない。犯人は彼女です。そもそも学院長の娘にしてはかわいすぎる。あ、裏か。それはちょっと思ってた。すごい言われようだね。まあ、でもひとまず本人に話を聞いてみようじゃないか。どうも。どうしたんですか、皆さん。別にあれやろ。ね、太郎くん。学園の校舎の中に住んどるわけじゃないよね、この子。エマさんは、一般生徒の住む宿舎ではなく、学園調停から通学しています。まあ、そう。やけど。校門前、校舎前の N ビーコンに反応がなかったということは。ああ、そういうことね。でもやけんさ、なんなん？他は、エマさんが宇宙人で、間違いありません！全員が同じ道からやってくるの。え？私が宇宙人？なんか調べよ。そんなわけないじゃないですか。調べよりを一応。いやいや、調べくれても無駄だ！ N ビーコンの反応を見れば一目瞭然！してないよ。反応は、ないわね。でしょうね。あれ、ジンペイはどこ行った？嘘。マタロウさん、私が宇宙人だと思ってるんですか？ひどい。違うんですか？違うよ。違うに決まってます。怒ってしまったよ、エマちゃん。やっちまったな、マタロウ。ただただ嫌われただけっていう。これは完全に彼女に嫌われたね。エマさん、調子に乗りすぎちゃいました。ジャンピング土下座。どうした？エマさん？何？ん？なんだ？あ、中身が出てくる。中身。エンマが出てくる。話には聞いていたが、こいつがエンマ大王か。話しとった。目の付けどころは悪くない。だがよく考えてみろ。通学路を使わない生徒というより、通学路を毎日使うわけじゃない生徒もいる。毎日使うわけじゃない？どういうこと？そして奴らが宿主とするものは一人とは限らない。毎日使うわけじゃない。何？どういうこと？全然わからない。それってどういう？いや、言えよ。言えよ。じゃなくて。どういうこと？わかりました。
パパには内緒にしてあげます。宇宙人だって疑ったことですよ。誰しも間違いはありますから。たまに通学路を使う。エンマ大王の声はエマには聞こえていなかったということか。ではまた。学園マフィアとかたまに投稿してくるかもしれんけど、基本はサボっとるみたいな。それか通学路を毎日は使わない生徒、そして生徒会の生徒、宿主は一人では限らない。あっちの生徒会なんちゃらかんちゃらにしかおらんのかもしれん。いやでも普通に教室におったな、あらんと。そうかそういうことだったんだ。何、どういうこと。今度こそ真犯人が分かったよ。何、誰なんだ。宇宙人の本体がいるのは天体観測部の部室だ。え、どういうこと。さっきの子。天体観測部って千秋くんとぶつかったあの子かい。なんで。だがあの女子からは NB コンの反応はなかったぞ。うん、そう、あの時点ではね。天体観測部はデータを記録し続けるために毎日部員の一人が部室に泊まり込むんだ。もし宇宙人がその一当番の生徒に毎日乗り移り続ければ NB コンには引っかからない。やるじゃねえか、マタロウ。たまたまだけどね。そういえばあの天体観測部の子、今日が当番って言ってたよね。乗り移られる日ってことやね。はい。え、でもさ、毎回毎回そんな乗り移られよったら宇宙人の本体がいるはずです。その当番の日の記憶みんなないんじゃない、あるん。そんなずっと乗り移っとるわけじゃないってこと。行って確かめよう。ああ、ほう。天体観測部の物質ってどこにあるの。どこだい。確か本校舎5階の北側、部室の近く、 YSP クラブの部室の近くです。マジで。了解、カモノハシってやつだな。何を、それ言うなら東大元暮らしじゃん。なるほどね。さあ飛んでいきますか、部室へ。とりあえずモモだよ。部室行くですね。こっち天体観測部の部室、校舎自体、あ、一番端っこなんやね。なるほど。あー、吹雪。あ、ここや。宿題を勝手にやってくれるメカとかないの。あるわけないでしょ。あれ、宿題は自分でやらないと。どうも。それに、作るとしても。どうも、やってきました。お客様ですか。さっきそんな話し方やったっけ。今夜は星が綺麗に見える日なんです。よかったら、一緒に見ませんか。違う、黒星ないの声やん。これが本当に宇宙人か。え、よね、声そうよね。キャラ的にはだいぶかけ離れてるね。いや、てかさっきともキャラ違うけどね。私たちは星を見に来たんじゃない、君が宇宙人かどうか確かめに来た。え、エルナが宇宙人。そんなわけないじゃないですか。おかしな人たちですね。僕たちの勘違いなのかな。勘違いではないと思う。 NB コンの反応は。めっちゃ反応しおりやん。激しく反応してる。超反応しおりやん。間違いない、彼女は宇宙人よ。それ何ですか。これは NB コン、宇宙人が発する特殊な N 波長を検知する装置よ。そんな装置信用できませんよ。まあでも普通は信用できる気がするけど。だって私本当に宇宙人じゃないですもん。その子の言う通りしょ。疑って悪かったね。とりあえず一旦引き下がって様子を見るってことかな。彼女の言うことを信じるのか。お詫びにこれあげるね。あ、ヘビ。何ですかこれ。ほら、記憶にない。それはね、中身が違うけんや。お前が宇宙人だって証拠。ねえ、爬虫類開いてよったし。このヘビのキーホルダーが前に会った時はそれを触るのすら怖がる大の爬虫類嫌いだったのにな。あー、そういや、そうだ。そんな言うほど前なんや。
あれってそれが克服できた理由は一つだけ、何者かが乗り移って別人になってるってことっしょ、宇宙人さん。だってどう考えても、まああれは眠かったんかもしれんけど、キャラが違うもん。ああ残念、バレちゃいましたか。バレるよそりゃ。こうなったら皆さんのこと消すしかないですね。お、戦闘っすかここで。ではやはり貴様が。天体観測部にいるといろいろと便利なんですよ。更新もしやすいし、 UFO が近づくのとか黙っておけるじゃないですか。なんてやつらだ。じゃあせっかくだし改めて自己紹介させてください。お、中身の自己紹介。ある時は風紀委員長くるほしなゆ、またある時はオタク系地味っ子天体観測部員田中雅子。誰。そして今現在は天然系ぶりっ子天体観測部員天海エルナ。ほう、かわいいということで、一人ちょっと田中雅子は知らんけど、くるほしなゆより圧倒的にこの子の方がかわいい。宇宙人って分かったらやっちゃうしかないっしょ。お、戦闘突入ですか。待て、ここで戦闘になれば広範囲に被害が及んでしまう。校舎が、いやでも校舎の中でも戦った。じゃあどうすんだよ。戦ったけどね、いっぱい。生徒会長らしい優等生発言ですね。なら、こういうのはどうですか。キャンプエリアの先に広場ありましたね。でもあれよね、クルホスナイは乗り移っとんじゃなくって、あそこで仕切り直すんです。なんか、中身が一緒っぽい感じがするけど。何を企んでるの。別に、ただお披露目はもう少し派手な方がいいなと思って。お披露目、中身のってこと。いいだろう、その誘い乗ってやる。そうこなくっちゃ。じゃ待ってますね。おー、ついに宇宙人との対決がやってくる。ついに尻尾をつかんだな。追いかけよう。もう逃がさねえ。ほいということで、一気に決着をつけてやるっしょ。今回はこの辺で終わりにしたいと思います。うちの連中を集めるか。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。さあ、ってことでついに宇宙人との対決、ついにって言ってもビッグブラックとかその辺も宇宙人っちゃ宇宙人か。ドーベルとかも。どう、これはナユということにはならんのかな、よくわからん。